意味がわかると怖い話。冷蔵庫のメモ書いたの誰？仕事から帰ってきていつも通りキッチンに行ったの。冷蔵庫にメモが貼ってあって、牛乳買っといたよって。誰が？お願いなんてしてないけど、 LINE も来てないし、鍵もちゃんと閉めて出たはず。うちには入れるの私だけだよね。このメモ誰が書いたの？もしかしてまだ中にいるの？意味がわかったらいいね。コメントで考察待ってます。